ったけど大丈夫だから。大丈夫よ、ぐーちゃん。大丈夫だから。にゃーすごい恐怖そうだけど。こうやっていい？顔はダメよね。頭はどこまで？ここまで？それで拭いて。ね、ぐーちゃん。よし、洗ったよ。洗ったら
今は入るんだ。今は入るの。わかりましたの。